だからこそ見返してやりたいの。あんたにはエリートになって荒坂タワーの最上階に勤めるくらいになってほしいんだよ。そのくらいの才能があるんだもの。言うほど簡単じゃ。母さん、母さん。トラウマチーム助かった。非契約者だ。こちらもだ。おい、そいつらは救急に任せてリムジンの契約者のみ運び込め。了解。はあ？何言ってんだよ、おい。待てよ。本当に置いてく気かよ。母さん、母さん、母さん起きて。母さん、外れろよ。